皆さんこんにちは。今回は、空冷っぽくヒートシンクを空気にさらして放熱する空冷モードと、水冷っぽくヒートシンクを水にさらして、最終的に水冷用のラジエーターで放熱する水冷モード。2つの形態になれる自作 CPU クーラー、2モード CPU クーラーを紹介します。2モード CPU クーラーは、これまでに作ってきた自作 CPU クーラーの放熱部分、ラジエーター部における放熱不足を解消するために製作しました。これまではヒートタイプのような動作をする CPU クーラーを透明樹脂で作り、内部を低圧にできたので CPU の熱で30度 C 程度で沸騰凝縮して、それらを目視で観察できました。まあ自作品の沸騰や液の戻り方といった動作は一般的な金属管のヒートタイプとは異なり、おそらく似ている市販品というとサーモサイフォンタイプの CPU クーラーというニッチな感じです。さらに自作品には根本的な問題がありまして、それが前述のラジエーター部における放熱不足です。最終的に放熱するヒートシンクの大きさ、表面積的にどう見ても市販品より小さく、実際にベンチマークなどで動作確認すると、インテルのリテールクーラーよりも冷却性能が悪いという結果でした。しかもそのテスト中ずっと、CPU 温度と自作 CPU クーラー内に設置した温度計の数値が上昇し続けます。まあその動作確認を通して自作 CPU クーラーのボトルネックはラジエーター部の放熱だけじゃなくて、沸騰部分もあるんだろうと分かったのですが、その際に考えた今後の改良方針として、最初に方針を立てやすい放熱部分を改良して、次に沸騰の改良という感じで段階的に進めることにしました。それで放熱の改良としてラジエーター部を大きくしたものを試したり、送風の状態も変えたりと、放熱表面積や流速を大きくしてみたんですが、それでもリテールクーラーに少し劣る。ここまでがこれまでの自作 CPU クーラーにおける冷却性能の結果でした。放熱をなかなか改良できない。思った以上に難しい。そうなっていたのですが、その次の策として作ったのが今回の2モード CPU クーラーです。先ほどは放熱表面積や流量を大きくすることで放熱の改良を試みましたが、今回は冷媒の種類を変えるという方針で、空気ではなく冷却に適した水を使えるようにしました。これは空冷 CPU クーラーと水冷 CPU クーラーのどっちがいいかという話とは全く別のことで、冷却単体で空気と水、どっちが冷やすのに適しているかというと、水がいいって話です。物を冷やす時に風を当てる、もとい空気をかけるよりも水をかけた方がすぐに冷えるじゃないですか。あれです。PC 冷却の話で言うと空冷と湯没のどっちが冷えるのかというのに近いです。その考えで自作 CPU クーラーのラジエーター部を水冷しようと考えたわけですが、そういえばヒートシンクが1枚余ってたっけ？あのヒートシンクを水枕の一部にして水冷化できないかな？ついでに以前輸直 CPU クーラーってことで水枕もどきを自作したっけ？あの経験を使えないかな？そうぼんやりと考えて、なんとなく検討して、ちょこちょこと試作した結果、今回の選べる放熱2形態、2モード CPU クーラーが出来上がりました。構造としては空冷モードが基本で、パーツを追加すれば水冷モードになるという感じです。まあどちらもなんちゃってというか、変な放熱形態なんですけどね。空冷モードですがヒートシンクの枚数が1枚なので、これまでの製作の中でおそらく最小の放熱表面積です。使ったヒートシンクは初めて作った自作 CPU クーラーのものと同じですが、あちらでは3枚使っていて今回は1枚です。3枚でも厳しかったんですから1枚にしたらなおさら厳しいでしょう。そういう点で言うと空冷モードはお飾りです。一方で水冷モードはお飾りではなくて本命の放熱形態なんですが、一般的な水冷 CPU クーラーにはないヒートパイプという要素があります。構造的に複雑です。というか空冷 CPU クーラーを水没させた、水枕化させたのと同じようなものだと思っています。構造的に複雑でもヒートパイプ部分は今後の製作的に重要なところなので、なくすつもりはありませんが、複雑になったので冷却性能的に何らかの影響があると思われます。その影響がどうなのかは動作確認すれば明白でしょうけど、事前の予想を話すと、良い影響があるとすれば、ヒートパイプ部分がヒートスプレッダ的に熱を効率よく輸送、拡散してくれるかもしれません。悪い影響だと構造が複雑になって熱移動に関わる要素が増えたので、冷却性能が悪くなるかもしれません。で、このヒートパイプ部分は沸騰をまだ改良していないため根本的に性能が低いので、多分普通の水冷 CPU クーラーよりも冷えないでしょう。
現状だと水冷モードでも性能的に不安で、さらに水冷を使うけど水冷 CPU クーラーではないという、水冷っぽい改造空冷 CPU クーラーというややこしい放熱形態です。そんな2モード CPU クーラーの構造について次に話します。基本構造はこれまでの自作 CPU クーラーと同じです。 CPU の発熱を受けてヒートパイプ内の冷媒を沸騰させる金属ブロック部と、沸騰で生じた蒸気が凝縮して戻ってきた液体が通過するパイプ部はこれまで同様に使っています。それでラジエーター部と呼んできた放熱で蒸気を凝縮させて液体に戻す部分の構造を変更しました。まあ基本的な部品構成は変わりません。外部では熱を逃がして内部では蒸気を凝縮させるヒートシンクと、その様子を観察できるように透明樹脂で作っています。ただ今回の2モード CPU クーラーではヒートシンク部分を分離できるような構造にしました。今後の改良でもしかするとヒートシンクの凝縮面に撥水加工するかもとか、その凝縮を観察するための透明樹脂板表面に浸水加工するかもとか、そしたら表面処理や清掃をしやすくできるようにしようと考え、この分離構造にしました。まあ実際に表面処理を行うかについては次回話すとして、ひとまずそんな考えで作りました。で、接合面には O リングでシーリングできるようにして、 O リングを圧縮するボルトの数本を別に準備したネジにして、そのネジに CPU ファンを固定しました。なんか見た目は市販品ライクになった気がします。サイドフローの空冷 CPU クーラーっぽくないですか。まあ放熱部の大きさを考えると市販品とは雲泥の差があるんでしょうけど、ひとまずこれで動作できる状態になったので、空冷モードで動作を確認してみました。そういえば今回の動作確認から CPU グリスをサーマルグリズリーのクマグリスからアークティックの MX4 に変更しました。 CPU グリスによる違いは以前の検証で比較や冷凍をした際に製品情報通りに冷却性能に違いがあった他に、氷点下以下という低温環境での性能でも違いがあると分かりました。ですが今の自作 CPU クーラーの検討をやっていると、直近で低温環境をやる予定はないなぁと思いまして、じゃあ低温にも強いクマグリスじゃなくてコスパのいい MX4 にするかとなった次第です。 MX4 にしたので、以前まで自作 CPU クーラーの性能比較対象にしていたサイズの無限5とインテルのリテールクーラー、それぞれの結果もこんな感じに変わります。これらの結果は定格動作時のものなので大きな違いはありませんが、クマグリスから MX4 にして若干冷却性能が低下した感じです。まあこの数字が今回の基準です。じゃあ PC を起動してみましょう。まあこれまでと同様 CPU クーラー内が低圧なので、 CPU 温度が 30°C 程度でもブクブクと沸騰していました。そして肝心の CPU 温度はアイドル状態だと 29°C くらい、割と低いじゃんって感じです。ですが PC は定格でベンチマークをやってみると、そっか、はい、 CPU 温度の最大値は 86°C でした。ベンチマーク開始直後は 60°C 程度だったんですが、以降は CPU 温度が上昇し続ける変化が顕在で、最終的にはリテールクーラーよりも相変わらず高温、冷却性能的に他と比べると最低でした。さらに容器内温度を見てみると最大値は 47.5°C、 これまでのラジエーター部だと 45°C くらいだったので、やっぱりこの形態だと放熱不足は悪化しただけです。まあ違いは数 °C だったのは意外です。この CPU クーラーでは放熱表面積はそれほど重要じゃなかったのか、それとも送風状態が変わった影響なのか、まあそのあたりは深く考えません。ひとまず空冷モードでの動作確認は以上です。次は水冷モードについてです。水冷モードは空冷モードだった CPU クーラーに一部品を追加した状態です。先ほどお見せしたヒートシンクを覆いかぶせるように部品を装着して、このヒートシンクを水枕化させます。先ほど O リングを圧縮するために使ったボルトでこの追加部品の O リングも一緒に圧縮します。2つの O リングをまとめて圧縮する構造です。今見返すとこの構造も改良点があって、というか実は見直したい部分は多々あるんですが、今回はこれでヒートタイプ部分を真空気密、水枕化した部分を密閉しました。実際に水を入れるとこんな感じです。水は視認性を良くするために着色しています。横から見るとこんな感じ。青色の部分が水枕化したところで、ヒートシンクで仕切られた下部がヒートタイプ部分です。それぞれが分離されつつ、O リングなどでしっかりと密閉されているので水漏れ等はありません。
てかやっぱりこの携帯って水冷っぽくした改造空冷 CPU クーラーって感じですね。もしくは水枕の金属ブロックをヒートタイプ化した水冷 CPU クーラー。どちらにしても一般的な水冷 CPU クーラーとは違いますね。まあヒートタイプ部分の検討がはかどるならいいんですが、今は全体的に複雑で無駄が多いとも言える構造ですが、一応今後の予定的にはもう少しスマートな状態にもしてみようと考えています。ひとまず今回はこの構造で水冷モードにしたラジエーター部の放熱性の変化を見ていきましょう。そういえばこの水枕化させたパーツには水冷配管用の穴が3つあります。中央の穴から冷媒が入って、流れが2方向に分かれて、サイドの2つの穴から出てくる配管で使います。まあ中央の穴を使わずにサイドの片一方を入力、もう片一方を出力にすればもっと単純な配管にもできるんですが、最終的に放熱を担う水冷用のラジエーターを2つ並列に配管接続するつもりだったので、水枕化したこの部分で流れを分布させて、全体的にルーロガン面積を増やして圧力損失を減らそうと考えた次第です。使っているポンプが格安品で有名メーカーのと比べて最大流量が低いので、冷媒の流速を減らしたくなかったんです。まあポンプヘッドの数字を見ると今のポンプの方が高いので、圧損に対してはこの方が強いかもしれませんし、水冷用のラジエーターを直列に配管するなど、冷媒の熱交換区間を長くするなど別の水冷の考えもあったりします。ですがしばらくはこんな配管でやっていこうと思います。多少手直しするでしょうけど、他の配管を試すかは分かりません。ヒートタイプ部分の検討に注力したいんです。さらに今のヒートタイプの検討以降も試したい次の冷却方式が控えて、いやもう順番待ちな状態です。ところどころ粗い部分が残っても製作を進めることを優先するつもりです。話がそれましたが、映像の方では水冷部分やヒートタイプ部分の準備も済んでいることでしょう。次は PC を起動させて CPU クーラーとしての動作を見ていきましょう。では PC を起動させます。まあこれまでの自作 CPU クーラーと変わりません。PC の起動準備動作で容器内の冷媒がブクブクっと沸騰し始めて、しれっとモニターの方では OS まで問題なく起動しています。で映像ではベンチマークの準備中で PC 動作が落ち着くのを待っているのですが、この時の CPU 温度は29-30°C 程度。先ほどと変わりません。水冷モードにしても違いがないんでしょうか。不安にもなりますが、ベンチマークではっきりとさせましょう。PC は定格動作、ベンチマークスタートです。開始直後は 60°C 前半。空冷モードと大差ありません。ここからの変化が重要なんですが。ベンチマークが終了しました。CPU 温度の最大値は 71°C。空冷モードでは 86°C だったので、水冷モードになったことで 15°C 低下しました。水すげえ。リテールクーラーと同等ではなくて PC 周りの空気温度が違うので、実質的にはこの自作 CPU クーラーの方が優勢です。そして CPU 温度が上昇し続ける変化はなくなりました。容器内温度もほぼ一定で最大でも 31.8°C、15.7°C 低下です。ヒートタイプ部分の放熱性が一気に改善されました。CPU 温度の低下が 15°C で容器内温度の低下も 15°C ほど、見事に辻褄が合っていますね。一方で沸騰部分の温度差、CPU 温度が 71°C に対して容器内温度が 32°C くらいなので差は 39°C と大きいままです。まあ今回は沸騰部分を改良したわけではないので仕方がないでしょう。というかヒートタイプ部分の放熱や容器内温度が変化しても沸騰部分は変わらないんですね。ちなみにこれまでの自作 CPU クーラーでの温度差は 35°C くらいだったので少し差が広がりましたが、これは CPU グリス変更の影響で、この変動量なら想定内です。ということでこの 39°C という温度差には沸騰や CPU グリスのほか、ヒートスプレッダなどの影響も含まれていますが、おそらく沸騰部分がネックなんでしょう。まあまだ沸騰は改良前ですし、その改良を始める前に放熱性を良くするという方針でやってきました。そしてやっと放熱のネックは解消できました。ここまで来れば沸騰の影響、変化がわかりやすくなっているはずです。これで問題なく次の検討に着手できそうです。よかった、本当によかったです。じゃあ次は沸騰の改良だ、というところなんですが、
今回定格動作でベンチマークして CPU 温度が最大 71°C と、CPU 温度的には多少余裕ができたじゃないですか。もう私の癖にでもなってしまったんでしょうか。オーバークロックでどうなるか、気になりませんか。私は気になったので、オーバークロックしちゃいました。ということで次は自作 CPU クーラーとして初めての、オーバークロック動作でのベンチマーク。なんですがその紹介は次回に持ち越します。実は今後の自作 CPU クーラーの製作で、どこを改良して、逆にどこを改良しないのかを事前に話したいなぁと思いまして。それとオーバークロック動作の紹介を一緒にすれば動画的にバランスが取れるなぁという、動画編集する私の思いつきが出ました。あと、今回紹介した2モード CPU クーラーの、製作の苦労話をさせてください。これも今後の制作に関わることになった、というかなってしまったので、苦労話の上でどんな方針にするか話します。そんなわけで今回の紹介はここまでです。ひとまず今回の、放熱に水冷を追加するという構造を採用した2モード CPU クーラーによって、自作 CPU クーラーをまだ進められる目処が立ちました。まだまだ、本当に道半ばですが、今回の結果は結構嬉しかったです。次回はオーバークロック動作をやりますが、それ以降の沸騰の改良でどこまで性能を向上できるのか、果たして無限5にどこまで近づくことができるのか、そんなことを思いながらやっていこうと思います。ではではここまでのご視聴ありがとうございました。さようなら。